エアコンの風直撃してしんどいよっていう人集合。翌8時から半額。寝るときにエアコンの風が直撃。もう一つの部屋は風が全然来ない。何かいいものないかなって探していたら、楽天のこれが控えめにいって最高だった。設置は簡単。引っ掛けるだけ。風向きは180度調節できて、エアコンのサイズに合わせて自由に伸縮できる。ルーバーの向きを変えるスティックも固定できるから邪魔にならない。見た目もシンプルだから簡単に買ってよかった。紹介したアイテムは楽天ルームでエアコンと検索。